2021水波シリーズ激戦の SS クラスシリーズランキング5番手に輝いたのは83ポイント早門レーシング鈴田隼人選手、おめでとうございます。ランキング4番手には84.8ポイントティームブルート原優太選手、おめでとうございます。ランキング3番手は 98.4 ポイントアッシュ伊藤瀬奈選手、おめでとうございます。シリーズランキング2番手には126ポイントティームファリーナ西山海選手、おめでとうございます。そして今シーズンの SS クラス4ポイント差でシリーズチャンピオンに輝いたのはティーム沖津松田パワードバイルーチェ松下正樹選手、おめでとうございます。まずはランキング5番手鈴田隼人選手を、から、それぞれシリーズトロフィーが贈られてまいります。変わりまして上位3選手にそれぞれシリーズ賞金が贈られます。まずはシリーズチャンピオンに輝きました松下選手に賞金5万円が贈られます。ランキング2番手の西山選手に賞金2万円そして伊藤瀬奈選手に賞金1万円がそれぞれ贈られます。それでは激戦のこの SS クラスを制しました松下選手です。チャンピオンおめでとうございます。ありがとうございます。マイレースマイレースね、本当に面白いレースを見せてくれて、この激戦区をね物語ってますが、1年振り返ってどうでした？今年の初めに、松戸社長から栄光シャーシをサポートしてもらって、1年こうしていい成績を収めることができたので、松戸さんにとあとチームの、神谷さんにとても感謝しています。今日も、ね、最終戦最後の最後まで本当にわからないレースでしたけど、1年間、ね、松下選手を中心にライバル選手たちもどんどん成長してきてね、面白いシリーズになりましたね。そうですね、ライバルのみんなが、僕がやっている技を同じことをしてくるので、どんどんきつくはなってきてるんですけど、なんとか当選ボジジーを続けられるように頑張ります。ぜひまた来年も若手の、ね、高い壁になってください。頑張ります。ありがとうございます。はい、まずはチャンピオンおめでとうございました松下選手でした。続きまして西山海選手でございます。はい、ランキング2番手おめでとうございます。ありがとうございます。壁は高かった？非常に高かったですね。まあでもね、その、ライバルと共に今年1年ずいぶん成長できたんじゃない？そうですね、自分のカート人生一番レベル上がった年じゃないかなと思うぐらい成長させてもらって、楽しかったですね。ぜひその成長した力をね、また来年思いっきりぶつけてください。はい、必ずリベンジしますので、参戦の方よろしくお願いします。はい、ランキング2番手に海選手でした。そしてシリーズランキング3番手の伊藤瀬奈選手です。はい、サインおめでとうございます。ありがとうございます。どうですか今の気持ちは？ちょっと悔しいです。悔しいね、また来年はじゃあその悔しさをバネにチャンピオン目指せるかな？頑張ります。ね、はい、来年ぜひまた大暴れしてください伊藤瀬奈選手でした。さあでは SS クラス5選手のフォトセッションに入ります。では松下選手に近づいていただいて記念撮影お願いいたします。じゃあ正面お願いします。はい、行きます。よろしいでしょうか。それでは今年1年大激戦でした SS クラス、ランキング上位5選手に盛大な拍手をお送りください。また来年も盛り上げてください。